そうなんだけど美しいね。うわー、美味しそう。めっちゃ美味しそう。いや、今日はですね、この前のストーリーで募集した70万人記念の質問を答えていきたいと思います。はい。なんと今日は70個。70個答えられるかな。では早速、ニコさんの名前の由来を知りたいです。私の名前の由来は何回かねお話ししたことあるんだけど、私の本名がその月っていう漢字が2つ入っていて、私が月のモチーフが大好きなんだけど、なんか2個月がギュッと詰まっているっていう意味で活動名はなんかそういう自分の好きなものだけこう集めた YouTube チャンネルにしたいなと思ってニコっていう活動名にしました。あとね、ニコさんの生い立ちをお聞きしたいです。私の生い立ちはなんかすごいダイジェストでお伝えすると、東京生まれではあるんですけど、すごい下町のボロボロの社宅で育って、本当にすごい狭い部屋で4人家族で住んでいました。でその後そんなにこう裕福なお家じゃなかったんですけど、両親がねすごい頑張って働いてくれて、美術系の学校に進ませてもらって、でその後すぐに就職はしないで映像制作の仕事と営業の仕事を掛け持ちしながら働いていたんですけど、それにもね結構限界があって、で会社員になってから、YouTuber になったっていう感じです。いつかね、その生い立ちを映画にしてほしい。そんな大それた生い立ちでもないけど。いやでもね、すごいアップダウンのある人生だと思う。確かに。あとは、ニコさんのセンスの磨き方のアドバイスをいただけたら嬉しいです。センスの磨き方か。でも私自身は結構好きなものを集めているだけって感覚だから、なんかそんなにこうセンス磨こうみたいな感じではないんだけど、でもなんか好きなものをこうスクラップとかに昔からするのが好きで、集めたりとか、あとはピンタレストとか今だったらすごいサクサク集められるから、そういうので自分が素敵だなって思ったものを集めるようにしています。で、よく見られている YouTube チャンネルはありますか？最近はね、ヒロビューティーチャンネルの、Q&A とか見るのすごい好きで、カツを言うわよみたいなそうよってたまにお風呂場から、そうよって言ってそうよ最近の至福の時はどういう時ですか？でもそうだね、やっぱお風呂でその YouTube 見たりとか本読んだりとか、あとはいい香りのバスオイル入れたりとかするのが一番幸せです。ちょっと長いだよね。ちょっと長いかなで次はね、感情のコントロール。これも結構ねよく聞かれるかもしれない。ストレス発散方法を教えてください。最近はね、ループに乗るのにハマってて意外なんか最初はさ、すごい怖いなって思って見てたんだけど、ちょっとね勧めてくれたじゃん、便利だよって、それで乗ってみたらめちゃくちゃ楽しくって、もうお出かけするときはループ最近使ってますスタイル維持で心がけていることは？維持できてない部分もたくさんあるんですけど、やっぱり週1のパーソナルジムと、本当にできる限りのタクトレかなって思う。週1って1時間？週11時間。それでも効果は？すっごいある、個人的には。でもなんかスタイル維持っていうよりかは健康のためって感じで今やってます。腰を痛いって言わなくなったよね。腰痛いって言わなくなった。元気が出ない時はどうされてますか？ひたすら寝て落ち込みますそうなんですよもう落ち込むところまで落ち込んで、
でもう元気になったらめちゃくちゃ歩きます今度。まあこの次の質問もさ回答になっちゃってるかもだけど、つい一日中ダラダラしちゃった日ってニコさんにもありますかって。ありますやっぱりその元気がない時とかは何してもやっぱりダメだし、睡眠不足とかがね、一番気持ち的にも良くないので、もうダラダラして寝るのも必要な時間だと思ってやってます。家具屋さんや雑貨、洋服や美容など、ニコさんはどこから情報収集してますかって。基本的にでもインスタじゃない？インスタとかで検索窓っていうのかな、のおすすめとかに上がってきた気になったやつを、まあ、ブランドとか画像検索とかしたりしてます。でも最近のおすすめ動物ばっかじゃん。でもタイムラインは動物ばっか。そうおすすめは違うんだそう、おすすめは違う。そう、そっかそっか。あとね、旅行の時おしゃれな雑貨やご飯屋さんは何を使ってリサーチしてるんですか？でもそれもやっぱりインスタかなって思います。でインスタでその1個おしゃれなお店見つけて、でそこの住所を Google マップとかで検索すると、意外とその周辺のエリアにおしゃれなお店が固まってたりすることあるよね。でもその最初にその場所のおしゃれな店を見つけるのはどうやって見つけてるの？インスタのその検索とかで京都とか、軽井沢とか入れて、でおしゃれなやつを見つけて、そこからこういろんなおすすめと関連付けされたやつとかを見るみたいな。そこからその住所をGoogle マップにで検索してみるって感じかな。賃貸のままの予定ですか？将来家を建てる予定はありますか？建てたい自分がもしお家建てたらやっぱりリノベーション多分そんな新築とかではね買えないだろうから、中古の物件とかをリノベーションとかして、またそのお部屋の作り込む過程とかも YouTube に上げたいなっていうのが目標。見たい、それは、気になる俺も。あと賃貸物件はどうやって探されてますか？素敵な住まいの秘訣を教えてください。基本住むかな。ホームズとか。でおしゃれなそのデザイナーズ物件みたいなのを紹介してる不動産サイトとかもあるんですけど、なかなか数がないから、すぐ埋まっちゃったりとかするよね。あと結局数もにも載ったりしてるし、確かに。だからもう数で勝負って感じです。1000件ぐらい見たことあるよね。1000件ぐらい見たことある。前回のうちで使用していたブラインドはどうされましたか？すごいね、その質問いただくんですけど、今はノーマンさんの展示場だったりとかショールームに飾っていただいていて、でもともと前のうちも賃貸だったので、ノーマンさんとそのタイアップでお取り組みをするっていう時に、ずっとつけておける窓じゃないんですっていうご相談をしていて、でその使い終わったらそういうじゃあ展示会だったりとかで使ってもいいですかっていうお話の上で取り付けをしてもらったので、私もねすごい気に入ってたので、本当に後ろ髪を引かれるような気持ちだったんですけど、前のお家を離れて今はウッドシャッターは展示場とかで見ていただけるようになっています。これもちょっと似てる質問なんだけど、古い家具はどうしてますか？売るとしたらおすすめの方法は？基本的にでも友人にあげるかメルカリとかでお譲りしたりとかかな。あとはあんまり還元率は良くないんですけど、ポレットっていうサービスとかだと1箱に詰めて引き取ってくれたりとかするので、ポレットもすごい使いやすくておすすめです。出番のない花瓶や食器類、ファブリックはどのように収納してますか？基本的に納戸に入れてるよね。あとはUSM の中によく使う花瓶とか入れてたりとか、あとはねもう一個外に倉庫があるので、その中に陶器類だったりとかはしまっています。
賃貸でも素敵な空間を作るコツは？色を統一させることだと思います。どんなお部屋でも色のトーンが揃ってるだけで結構統一感が出たりとかするかなというふうに思うので、ベースカラーを揃えてからなんか差し色のビビッドなカラーとかを選ぶといいかなというふうに思います。じゃあそのお部屋の、床の色とか壁の色とかをこう使いながら、ソファーとかテーブルを選んでいってって感じかな。そうだね。どうしても気に入らない場合は、ラグを敷いたりとか、あとはフローリングタイルとかを敷いたりとか、ちょっと DIY をしてみるっていうのがいいかなというふうに思います。なるほど。インテリアで旦那様と意見が合わないときはどうされてますか？あんまり合わないことないよね。そうだね、どっちかっていうとこう自分がね、男っぽいインテリアがそんな好きじゃなくて、こう北欧な感じが好きだから、任せちゃった方が絶対おしゃれになるから、任せちゃった皆さんきっとその旦那さんが割とこうかっこいい系のインテリアが好きで、奥様が可愛い系が好きみたいなのでぶつかることが多いからこういう質問が来てるのかなっていうふうに思うんだけど、やっぱあれじゃない、自分が担当するエリアを分けちゃった方がいいんじゃない？確かに確かに。役割分担をできるといいかもね。確かに。あとはもうどうしても全部自分の好みにしたかったらもう徹底的にプレゼンをするというのがもう資料を作り込んでもうそのぐらいのやる気を見せるっていうのがいいと思います。確かに、それぐらいやられたらね、分かってやってそう気合いであと花瓶などの耐震対策はどうされてますか？耐震ジェルとかを貼ったりとかしてるものもあれば、もうこういうテーブルとかの上に置くよく使う花瓶とかはさすがにもう貼らずにそのまま飾ったり、ケースバイケースで結構使い分けてます。自宅のソファーはどこのブランドですか？ローコンセプトのやつです。めっちゃ可愛い。片方が肘掛けがないのがすごく、そうすごいね、横になりやすい。で、リードディフューザーはどこに置いてますか？リードディフューザーはリビングだったらチェストの上とか、あとは洗面台とか寝室とかにも香り違いで置いてます。いつも美味しそうなお料理ですが、お料理は昔から得意でしたか？いや、そんなに得意っていうほどでもなくって、やっぱりその実家住まいが結構私長かったんですけど、その時はね全然ちゃんと作れませんでした。でもその一人暮らししたりとか2人で住むようになってから割と頑張るようになったかもね。最近みるみる上達してるっていうか上から目線みたいだけどすごい美味しくなってて結構びっくりしてる。スーパーで買える好きなお菓子は何ですか？シミチョコとジャガビニ質問が可愛いですね。部屋をきれいに保つコツを教えてください。でもなんだろう、すごい私なりのコツとしてはなんかお花を飾ることがマインド的に結構大事かなって思ってて、なんかそのお花が飾ってある周りがなんか汚かったらなんか自分が気持ち的に嫌じゃない？だからなんかその周りをきれいにしようっていうなんかマインドがこう働くっていうか、なんか意外とそのポンってちっちゃくてもいいからお花を飾ってみるっていうのはありかなと思います。逆の発想って感じかも。収納がね、収納とかの量があればもちろんね片付くとは思うけど、意外と人って収納があったらある分だけ物が増えちゃうっていう話を聞くので、なんかっていうよりかはもう根本的な気持ちを変えるってなったらそういうお花を飾るとかっていうのはありかなと思う。綺麗にしたくなる心にするってこと？そう。今までペットがいたことありますか？これから飼う予定は？実家にねチンチラがね5匹ぐらいいましたね昔ネズミみたいな、ふわふわの小動物がいるんですけど、を飼ってました。
で実家は砂まみれだったんですよ。あ、そうそう、砂浴びをチンチラってするんですけど、すっごいいつも粉が舞い飛んでいて結構ジャリジャリの部屋がありましたね。もともと飼育員するぐらい動物が好きだったのでそう、我が家にねチンチラが来た時はめっちゃ嬉しかった。お部屋にテレビがないように思いますが、ニコさんはテレビを見ないのですか？たまにしか見ないよね。でもポータブルテレビが一応あって、お見せするとこんな感じの薄くてちっちゃいポータブルテレビをたまに見るかなっていうぐらいだよね。ノンタイトルのメンバーとの最近のエピソードを教えてください。サータンとばったりね街で会ったよ。しかもちっちゃい駅の端っこのもうエレベーターの中で、一緒に2人だけ乗り合わせててすごいよね。すごい偶然で、でその後ね、なべちゃんとサータンが前のうちに遊びに来てくれて、って感じかな。あとは大輝くんが子供が生まれるっていうことでおめでとうございます。おめでとうございます。ミスターノンタイトルパパになる。インビザラインなど矯正について教えてください。矯正について、私最初はワイヤー矯正をしていたんですけど、でも痛いのとちょっとワイヤーが引っかかってあんまり体に合わなくてやめちゃって、でその後先生に勧められたのがマウスピース矯正のインビザラインでやり始めて、もう2年半ぐらい経つかな。結構長いことやっていて、あともう少しっていうところまで来てるんですけど、始めた時から比べるとすごい出っ歯が治って、ちょっと口角とかも上がってきた気がする。あとはなんかちょっと中顔面が短くなるので、少し幼顔になるかなっていう感じで、私個人的にはめちゃくちゃやってよかったのでおすすめです。最新のヘアケア事情を教えてください。ヘアケアはね、ホームケアが私は結構重要だと思っていて、コタアイケア5のシャンプートリートメントと、あとはバイカルテリペアのシャンプートリートメントを2種類使い分けていて、コタアイケアの方は割としっとりとまとまる感じなんですけど、使い続けるとちょっとペタって髪がしてきちゃう気がするので、そういう時はバイカルテの方のシャンプートリートメントを使うとさっぱりしてなんかバランスよく使い分けてます。ネイルまでツボです。こだわりありますか？こだわり、なんか強いこだわりはないんですけど、割とクリア系のカラーを選ぶことが多くて、なんかこうホワイトなんだけどちょっと透け感があったりとか、あとはいつもやってるのはオレンジとかブラウンとかもちょっとマットな感じっていうよりは少し透明感のあるやつをワンカラーでやるようにしています。もともとストレートヘアですか？矯正していますか？もともとは私すっごいうねり髪の毛量多くてっていう癖っ気で、八重の小俣さんっていう美容師さんにお願いしてるんですけど、そういう癖っ気が気になるんだったら酸性ストレートがおすすめだよって言われて、でもかけてからめちゃくちゃ手入れがしやすくなったので、それもすごいおすすめ。そんなになんかね、普通の宿毛矯正と違ってまっすぐストーンって感じにならないから、ナチュラルな感じに仕上がるのでおすすめです。会社を立ち上げたことでの大変さがあれば教えてください。なんだろう、全部自分でやらなくちゃいけなくなるので、そこはやっぱり会社員の時と比べると大変かなって思うところと、あとはやっぱり収入だったりとかがそんなにこう安定っていうわけでもねないので、その辺は全部自分次第っていうところがちょっと大変かなというふうには思います。転職したいと悩んでます。ニコさんは何を重視して次の仕事を考えましたか？ポジティブになんか成長したいみたいなそういう気持ちもあったけど、一番はなんかその転職する前の会社でモヤモヤすることとかストレスに感じることとかあるじゃん。なんかそれを解消するために新しい環境に行きたいっていうのが動機で転職したかもしれない。
じゃあその独立する時も、その前職、結構大きめな会社だった気はするけど、そこでモヤモヤがあったってことね。そうだね。やっぱりなんかこう会社から求められることと自分がやりたいことって必ずしもマッチするわけではないと思っていて、でその中ででも自分の責任感的にはなんか会社のために頑張りたいっていう気持ちもあるんだけど、でもやっぱりやり残して後悔したくないっていう目標とか夢とかも諦められないっていう気持ちが常に同居していて、でそっちのどっちも天秤にかけた時に、自分のやりたいことを優先したいってなったタイミングで独立したって感じかな。でタイミングよくね、ノンタイトルの、そうだね、選考にも通って、だからね自分がやっていきたい方向でチャレンジしていこうってこう舵を、強制的に切ったタイミングだったよね。この先会社員でいいのかモヤモヤしています、何から始めるべきでしょう。副業です絶対に副業から始めた方がいいと思っていて、いきなりフリーランスになるっていうのは私は結構危険かなっていうふうには思います。もしねもう仕事をもらうつながりだったりとかそういうのがたくさんあってオファーがいっぱいあるからもうこれ以上会社員やっても意味ないなっていうぐらいまで来てたらいきなりフリーランスになってもいいかなというふうには思うんだけど、やっぱりなかなかそうはいかないことの方が多いかなっていうふうに思うから、まずは副業で本当にその自分がそのお仕事で生計を立てられるのかっていうこととかを、お試し感覚でもいいからやってみるっていう方がいいと思うな。YouTuber と会社ってどれぐらい並行してたっけ？1年半ぐらいかな。1年半ぐらいだったと思う。1年半ぐらいだと思います。その1年半ぐらいでノンタイトル決まってって感じだった気がする。そうだね。それぐらいちょっと大変だけど、そうだね。その前私ずっとどのぐらいだろう、2年ぐらいカメラマンの副業も会社員しながらしてたから。すごいね、やっぱ普通に並行するのめっちゃ大変だと思う。めちゃくちゃそうですね。大変だけど、その大変なことを乗り越えてもやりたいことじゃないとちょっとフリーランスは結構続けるの難しいかなっていうふうには思います。YouTube を始めようと思ったきっかけと、顔出ししようと思った理由はYouTube を始めようと思った理由はいっぱいあるんだけど、もちろんものづくりをしていきたいとか、自分の映像でこう誰か喜ばしたいとかっていう気持ちはあったけど一歩踏み出せなくて、そこで背中を押されたのはヒカルさんのこれから YouTube を始めるあなたへみたいな感じのタイトルの動画を見た時に背中を押されたっていうのがあって、でどういうことを言ってたかっていうと、この動画を見てるみんなが YouTube 始めたいって思ってるけどほとんどの人が始めないだろう、でプラス続ける人なんてほんの一握りで、ほとんどいないと思うみたいな感じのお話をしていて、それだったらちょっと自分が始めることと続けることだけでも失敗してもいいからやってみようって背中を押されたっていうのがきっかけかな。ちょうどそのね会社でやりたいというか、自分で作っていきたいって思ってたけど、できてなかったっていうのもあったよね。そうそのモヤモヤを解消できるかもしれないみたいな、が重なったんだ。で顔を出そうって思って出したっていうよりかは、それもねヒカルさん関連にはなるんだけど、そのノンタイトルっていう事業を立ち上げリアリティショーに出れるってなって、その時に出ざるを得なかったから、そのまま引き続き顔も出そうっていう感じで決めました。じゃあ次はですね、お家の中での撮影方法が気になります。旦那さんが撮ったりしてますか？旦那さんは撮れないですねカメラが苦手なので、撮れません基本的には一人で撮っていて、ただ旅行先だったりとかね、ここの景色ちょっと歩いてるところ撮ってほしいなっていう時はカメラ持ってもらって撮ってもらうこともあるんだけど、基本的には、お家の中とかの撮影は自分で撮っています。
次がですね、YouTube に挑戦しました。おすすめの動画編集ソフトを教えてください。おすすめって言えるのかわかんないんだけど、私はプレミアプロっていう Adobe のソフトを使っていて、スマホとかの編集だとフィルモラとかのアプリを使ったりしています。撮影機材は何を使ってますか？撮影機材は、基本的にカメラは α7S3 を使っていて、でもう一個 α7C2 を最近買いました。ソニーだよね。そう、ソニー。あとですね、企画に関してで、お洋服アクセサリーも紹介してほしいです。お洋服ね、どうなんだろう。それもね、私結構悩みなのが、なんかその家具とかもそうなんだけど、その廃盤になっちゃってるものとか、ご紹介してもこう買えないものとかが多いのが、結構視聴者さんにとってなんかためにならないかなっていうふうに思っていて、でそのお洋服とかも紹介したいけど、これとかも多分3年前とか、そのぐらい、3年2年前とかそのぐらいのものとかだから、今その売ってるものっていうのがあんまりなくって、それでそのすごいお洋服も紹介したいんだけど、なかなかできないっていう、しにくいっていうのがある。まず旦那さんとは寝室が別ですか？別です。これ多分前の Q&A でもね回答した内容とかぶっちゃうかもしれないんですけど、私が基本的に一人で寝ないとちょっと疲れが取れないタイプで、結構ね昔から一人で寝てるっていう感じの子供だったので、その名残もあるかも。いや別の方がいいですよ。なんかせめてね、近くてもマットレスは分けたりとかした方が、揺れで起きちゃうとか明かりで起きちゃうみたいなこととかがないから、割とそっちの方が私はいいのかなっていうふうに思う。旦那さんと結婚する際のお金の話し合いはどうされましたか？そんなちゃんと話し合ってないけどね。でも私が最初に彼に言ったのは、もう完全折半にしようみたいな話はしたかもね。したっけか。したと思う。あんま覚えてないけど、自分も折半がいいなって思ってた。なんか後からこう払った払ってないみたいなとかって、なんか夫婦であっても結構なんだろう、気持ち的にもね、なんかこうモヤモヤとかする原因になる方が私は嫌なので、折半。お互いね、それにこう働いてたっていうのもそうだね。今もだけど、あとはね、今子供がいないからそういう風にはできてるんですけど、もしそういう将来的に変化があったら、その時また変わるかなって感じですね。あと家計管理はどうされてますか？どのようにこう管理してますか？家計管理基本的にあれだよね、Google のフォーム、使ってるよね。Google のフォームと、あとは共通の口座作って、その口座に紐づいたカードで決済なるべくキャッシュレスというか自動化をするようにはしていて、でもそういうのは全部旦那さんがやってくれてます。で関連してなんだけど、家計簿をつけてますか？どう続けてますか？でもそれもね、そのさっき言ってた Google フォームとスプレッドシート。そう、スプレッドシートにもう自動でまとまるようになっていて、私が結構そういう家計簿とか数字管理とかちょっと苦手で、彼が基本的にはそういうのをやってくれてるんだけど、それもあんまりこう手間にならないように、もう仕組み的に自動化しておくっていうのは結構個人的にはおすすめ。あとほとんどカードだから、で共通の口座にお金をさ、入れておけば、勝手に折半になるっていう、そうだね。で出会いがなくてこのまま一人なのかなと不安です。ニコさんはどうでしたか？いやもうあったよほとんどそんな時代が長かった。なんかね、難しいよね本当に恋愛って。その一人かなって思ってた時期っていうのは具体的にどれくらい
時期っていうか。でも結構長きにわたりだよ。不安を抱えたまま、仕事にまずは没頭するかみたいな。そうだね。結構その大学生からもう社会人数年間ぐらい私彼氏がいなかったんですけど、なんかその時期とかもやっぱりこう恋愛したいなとか、これからどうなっちゃうのかなとかって思うことあったんですけど、それよりもなんか仕事に今は集中したいっていう風に思っていたから、なかなかこう恋愛にかける時間もお金もなくて、なんかそういう、20代前半とかそういう青春をした記憶あんまないかも。すごく共感できるというか、できます。でもね、きっと大丈夫です。本当に欲しいって思ったら時間をかけてでも出会えると思います。旦那さんと世代ギャップを感じますか？世代ギャップはそんなに感じないよね。俺がいろんな共通言語を知らないだけっていうそうだね。なんかその年齢は3歳差なんですけど、なんか彼がそんなにこう幼少期とかみんなが見ている漫画とかアニメを一切見ずに来たっていう、そうなんかその辺での懐かしいよねって言っても曲とか漫画とか知らないみたいなことはあるけど、なんかそれはちょっとまた世代ギャップとは違うかもね。なんか価値観とか考え方はそんなにこう差がないと思ってる。そうだね。不思議だね。旦那様との馴れ初めを教えてください。馴れ初めはね、詳しくは前回の50万人の Q&A でお答えしているので、そちらもぜひちょっと見ていただけたらなというふうに思うんですけど、出会いはねマッチングアプリで6年ぐらい前に出会って、一回離れてもう一回付き合ってっていう感じのいろんなサクセスストーリーがありました。はい。結婚式は挙げましたか？ウェディングドレスは着ましたか？結婚式挙げられてないんですよね。ウェディングドレスもね着たいけど、まだ着れてないですね。ちょっと40になるまでには。そうだね、すごいラフなウェディングフォトはね、パリで、そうだね、撮ったけどね。結婚してよかったなって思うことはありますか？たくさんあるけど、その中でも一番思うのは一人でご飯を食べないで2人でおしゃべりしながらご飯食べれるっていうのがすごい自分的には結婚してよかったなって思う瞬間が多いかも。やっぱりなんか一日の中でさ、食事の時間ってさ一番こう息抜きになると思うんですけど、なんかその時になんかたわいもない会話とかしている時間がなんか昔からすごい好きだから、それが一番なんだろう、結婚してよかったって思うことが多いかな。どうですか？辛い時に、仲間がいるって感じ。確かに。主に仕事だけど、なんかやっぱり一人で抱えるには大きすぎる不安を、聞いてくれるだけでも嬉しいじゃん。確かに。それが一番嬉しいかも。子供を持つことについて考えたことありますか？あります。やっぱりね、この年齢になるまで何回も考えたことはありますね。じゃあ、子供は何人欲しいですか？できれば2人とかね、私も下に妹がいて、私がお姉ちゃんなんですけど、やっぱり姉妹でこう2人で入れてよかったなと思うことが多いから、2人ね欲しいけどって感じだよね。37歳だから年齢的にどうなんだろうなっていう感じはありますね。確かに。これは運によるっていうか。そうだね。できたらできたで、できなかったらできなかったで。で、じゃあまたそれに関連して、夫婦2人で生きていくことを考えてますか？なんかその道も全然あるんだろうなっていうふうに思っていて、なんかその子供がいたらこんな
未来になったら楽しいだろうなって考える時もあれば、2人で生きていった未来でこんな風にしてたら楽しいだろうなって、どっちも今は楽しみかな。そうだね。まあ子供はねやっぱ、自分の友達も実はその男の子側が原因となってできなかったっていうのもあるし、で自分もさ、正直わかんないから、わかんないね。あんまりこう期待しすぎず、今を楽しむって言ったらちょっと楽観的すぎるかもしれないけど、あんまりね考えすぎないのがいいのかなとは思ってます。そうだね。でもこればっかりはね結構難しい問題だよね、本当に。いや本当になんか自分だけのさ考えだけじゃなくてさ、旦那さんとさ一緒にその足並みをさ揃えるって結構難しいことだと思うな。先輩ママさんにはこう向き合うことが大事で、向き合ってできたらできた、できなかったらできなかった、とにかく夫婦で向き合うことが大事って言われてて、確かにって思った。確かに。でもそうかもね。はい、以上になります。わー、すごいねたくさんありがとうございました。もう本当に70万人ね、ここまでニコライフのチャンネルがこうやって活動できたのも本当に皆さんがいつも応援してくださるおかげだなというふうに夫婦ともども思っておりますので、これからもね私が美しいなとか素敵だなってこう心がときめいたものをこのチャンネルでご紹介していけたらいいなというふうに思っておりますので、これからもどうぞよろしくお願いします。よろしくお願いします。あとはね結構久しぶりになってしまったんですけど、オリジナルのこのイラストのスマホの壁紙っていうのもボヌークの公式 LINE の方でお配りをしているので、よかったらそちらも、ダウンロードして、秋の壁紙も楽しんでみてください。はい、それではね今週も動画を最後までご覧いただきありがとうございました。また来週も我が家でお会いしましょう。ニコでした。バイバイ。バイバイ。